です。今日はね、このうちのファイヤーピットでね、焚き火をしていきたいと思います。では早速始めていきましょう。いやー、どうですか皆さん、焚き火は。もうこれはね、いい感じですね。非常にね、いい感じで燃えております。でこのね、音とかね、炎の揺らぎとかがね、癒されるんでしょうね、これは。まあ、こういうのは仲間とね、お酒を飲みながらやるとまたいいんでしょうね。今日は一人ですから、僕は。よろしくお願いします。